Bonsoir tout le monde, j'espère que vous allez bien. Nous nous retrouvons pour une nouvelle vidéo de Genshin Impact. Et il est temps d'entamer la quatrième fin de Kaya. Et récupérer la récompense de la fin précédente. Donc, la dernière fois, nous avons fini ce côté-ci. Nous avons fait Flagrance de vin de mémoire, exactement. Et cette fois-ci, on va revenir un poil plus loin et on va aller à Souvenir pour tenter de faire. Au lieu de la journée banale de l'ordre, on avait si je me souviens, on avait l'option pour se reposer. C'est ce qu'on va faire lors de cet épisode. En tout cas, n'hésitez pas à soutenir la chaîne, abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne. Et comme d'hab, je fais également les vidéos maintenant sur Twitch, donc n'hésitez pas à passer me voir. On pourra toujours. Oh, tiens, toujours pas. Discuter. Plaisir. Voilà, lors de l'épisode précédent, on avait dit les souvenirs, et ça, on va dire, on va se reposer ensemble. お前のような心優しい友人を持てて俺は誇らしいぜ。なら大聖堂広場で一休みしよう。銀遊詩人が弾くライアーの音に耳を傾け、 鳩に餌をやりながら過ごすとするか。長いことスメールにいたからか、大聖堂あたりのあの穏やかな雰囲気が少しばかり恋しいぜ。まあ急ぐ必要はない。ゆっくり歩いていこう。まあ、レッツゴー。On a un peu de temps pour nous. La poème pour le vent. Rendez-vous sur la place devant la cathédrale.オルモス港のあたりは夜でも賑やかでな。あそこの奴らは思っている以上に休むのが遅いらしい。だがモンドは違う。昼は大聖堂広場で誰かしら祈りを捧げたりライヤーを弾いたりしているが、夜になるとパトロール中の騎士を除いてほとんど人の姿が見当たらなくなる。Quel style de vie préfères-tu? ほう、いい質問だ。スメールでの暮らしは確かに面白いと思うぜ。以前日が暮れた後に街中に座って酒を飲んでいたことがあるんだが、そしたら通りすがりの傭兵にダンスに誘われたことがあってな。後で知ったんだが、そういったことはめったにないらしい。あいつらかなり上機嫌だったようだ。酒の席で歌う曲もいくつか教えてもらった。これがなかなかユニークでな。だがそれでもモンドの自由で素朴な暮らしの方が俺には合ってる。俺みたいな正直者はそういった生き方のが向いているのさ。さ、どうだろうな。それはさておき、お前は大聖堂で合唱を聞いたことはあるか？銀遊詩人が演奏する詩じゃなくて、大聖堂の聖歌隊が歌うやつだ。なら今日はそれを案内してやろう。ちょうどそこにシスター・グレイスがいる。直近で合唱イベントがないか聞いてみるとしよう。ごきげんよう、シスター・グレイス。ちょっと聞きたいんだが、近々大聖堂で公演の予定はないか？それが申し訳ないけど、以前から予定していた賛美歌コンサートは延期になってしまったの。なんだ？何かトラブルでもあったのか？それが、ガイア隊長ならご存知かもしれないけど、私たちは教会の聖歌隊以外にもアマチュアの聖歌隊を作ろうとしていてね。ああ、確かに聞いたことがあるな。今後教会の合唱イベントはいくつかの聖歌隊で交代しながら公演するとか。ええ、それで歌の得意な信者にたくさん声をかけて入ってもらったの。基本的な音楽の素養と敬虔な心さえあれば問題ないつもりでいたんだけど、ひとたびグループリハーサルが始まると、それぞれの喉が好き勝手に声を出し始めて、どうにもうまく合わないのよ。私の声楽の教養にも限界があるし、うまく指導してあげられていないのも
原因の一端ではあるんでしょうけど、ガイア隊長は合唱を聞くのがお好きなのよね。声楽については詳しいかしら。俺が俺は音楽に関しちゃ全くのど素人でな。ただもしシスターが助けを必要としてるなら、その道のプロを紹介してやれるぜ。本当に？ガイア隊長、感謝するわ。プロの方ならきっとこの状況をどうにかしてくれるはずよね。さっき言ったプロのことはお前も知ってるはずだぜ。モンドじゃそいつは詩に精通する人の中で一番歌が上手で、歌い手の中で最も詩に詳しい。しかもとても見つけやすいと来た。酒場に行けば十中八九会える。お cadeau de l'orche。よ、一人で飲んでるのか？相席させてもらうぜ。ヴァンティ。やあ、二人ともお揃いでどうしたの？さ、座って座って。僕たちの中でしょ？パットン、ムーンリットアレイとアップルサイダーを一杯ずつ頼む。Comme marrant, chaque épisode on boit avec lui. なかなかセンスのあるチョイスだね。さ、乾杯しよう。友人と共に杯を交わす時間は、美酒そのものよりも味わい深いものだ。さすがはロマンチックな吟遊詩人だ。お前の言葉にはいつも詩情が込められているな、ウェンティ先生。ただここ最近は先生の新曲もないようだし、大聖堂の公演まで延期になってる。それでみんなの楽しみが一気に減っているようだ。おっと、シスターグレイスが主催する聖歌隊の公演なんだが、先生も知っているよな。もちろん。ちょっと真面目すぎるところもあるけど、みんな素敵な歌声だし、僕は気に入ってるよ。ほう、なんだ、お前も神を称える音楽が好きだったのか。そうだね。たとえどんな形でも、歌い手の声から情熱と喜びを感じられれば、それは素晴らしいパフォーマンスだと思うよ。情熱と喜びか。面白い着眼点だ。その理論でいけば、バルバトス様もきっと聖歌隊の公演を気に入ってくれるだろうな。へえ、どうしてそう思うの？そりゃあバルバトス様が心を尽くしてモンドを導き、そして守ってくれたからこそ、今のモンドの民はこうして大聖堂で美しい詩を歌えるわけだろう。人々の幸せに満ちた心の声を聞ければ、バルバトス様もきっと満足してくれると思わないか。うん、夢のある考え方だね。でもバルバトス本人はそこまで考えてないかもしれないよ。大聖堂の合唱は名目上は神に捧げるものだけど、実際それを耳にするのはこの世界を生きる人々だ。みんなが楽しんで聞いてくれればそれでいいんじゃないかな。ああ、シスターグレイスもそのことを理解すれば悩んだりしないだろうな。あ、彼女何か困ってるの？La situation difficile de sœur Grace à Vanity. なるほど。確かに、彼女は求めるレベルが少し高すぎるのかもしれないね。音楽のセンスを持つ人たちが自由に声を出して歌えば、それだけで耳に心地のいい曲は出来上がるのに。Même si leurs voix ne sont pas en harmonie? 最初に風神に歌を捧げた人たちだって、音程は合ってなかったからね。それに、自由の神だってきっと、モンド人が自由に心の真実を歌ってくれるのを聞きたいはずだよ。まあ悩んでいるのはシスターグレイスであって、俺は別に気にしちゃいないが、ただもし詩歌と音楽に詳しい親切な人が彼女を助けてくれたら。パットン、酒のおかわりかい？そのあいにく今日は持ち合わせがなくて1本しか頼めないんだ。
僕は遠慮しとくよ。ウェンティ先生にリンゴ酒を一本追加で、俺のおごりでな。え？いいの？ありがとう、ガンヤ君。君は愛の詩の授業を受けた生徒の中で最も優秀な卒業生だよ。君のその情熱と優しさを称えよう。君のお酒はこの小さな詩人の悩みを吹き飛ばしてくれる。なら詩人はこの親切を他の誰かに引き継いでいかないとね。これはどうやら俺が買った酒の中で一番価値のあるものになったみたいだな。お前の助けがあればシスターグレイスの悩みもすぐに解決できるはずだ。彼女は風神様に対してあまりに敬虔で、だからこそ些細なことにも悩んじまうんだろう。安心して、飲み終わったら早速彼女のところに行ってみるから、もうちょっと待っててね。後で君たちが彼女のところに行ったら、善良なシスターの憂いた顔もきっと晴れやかになってると思うよ。Merci beaucoup, Venti. Vous retirez après avoir bu une boisson. Ok, à part en premier. Est-ce qu'on peut un peu lui parler? Gaïa, t'es. Hon, t'es cuit, n'a yatz d'ayoné. Demo, ogote moratta au sake wa, hon, t'es ni oishkatta yo. Tu pourrais toujours refuser. Sepirus Kyokai no gashou e no kodawari wa yok shiranai kedo. Demo, daijoubu.本当に音楽が好きな人なら、僕の力は必ず役に立つはずだから。On dirait que ça va demander beaucoup de travail. 僕が幸せになれて、シスターも幸せになる。その上、聴衆まで幸せになれたら、いいこと尽くしでしょ？ La prochaine ventiche, et nous on doit attendre l'autre main entre 6 et 18. Ok. 遠回りして酒を買いに行ったら新宿から。シスターグレイス、リハーサルの調子はどうだ？ガイア隊長、そのあなたが紹介してくれた詩人の友人だけど、ちょっとアドバイスが奇抜すぎて。奇抜だけど全く採用する価値がないわけでもないでしょ。パスチュベンティ、信者たちは歌が好きではあるけど、歌い慣れてるのはどれも自分たちの好きな音楽だ。つまり練習を積んできた教会の聖歌隊のように息の合った合唱を披露するのはもともと無理なことなんだよ。だったら古い教会の歌に無理に慣れてもらうより、みんなが手っ取り早く習得できる新曲を作った方がいいと思ってね。もし助けが必要なら僕も手伝うつもりだよ。ほう、教会の聖歌隊が歌う曲はいつも決まったものだったから、この発想はなかなか斬新だな。シスターグレイス、少し考えてみてもいいんじゃないか？結成したばかりの新しい聖歌隊にプロ同然の歌を期待してはいないけど、こういった形で公演するのはさすがに少し適当すぎるんじゃないかしら。別にセピロス教会はそこまで厳しいところじゃないはずだぜ。信者たちが自由に表現するのもいいことだと思うが。Surtout que Barbatos c'est quand même le dieu de la liberté, donc le but c'est d'être relativement libre. てことで、ウェンティ先生は風の神が新しい旋律を気に入ってくれると思うか？もちろん。これは新しいモンドが築かれた当初の全ての人たちが願っていたことだからね。それじゃあもう一人の友人の意見も聞いてみるとしよう。旅人、お前はどう思う？On peut être d'accord avec l'avis de Venti quant à sa compréhension de Barbatos, vu que. Voilà. ああ、お前も賛同してくれるなら、ますます期待が膨れてくるな。まあ、全く不可能というわけではないけれど。これが。私と若者の間にある考え方の差なのかしら。よし、これで全員納得はしたようだな。それじゃあ早速始めるとしよう。シスターグレイス、聖歌隊のみんなに伝えてもらえるか？ええ、みんなに言ってみるわ。その案で最後にもう一度試してみましょう。そうだ、歌詞を書く人をもう何人か探さない？
みんなで作る歌なんだから、アイディアは多ければ多いほどいいでしょ。ああ、確かにその通りだな。手分けして人を探そうぜ、旅人。Que dois-je leur dire? そうだな。一緒に曲を作るからには、せめて音楽のわかるやつが一人はいないとな。ああ、ちょうどいいやつがいる。バーバラに助っ人をお願いするのはどうだ？シスター・グレイス、構わないか？ええ、バルバトス様に捧げる新しい曲のアイディアだといえば、バーバラさんも興味を持ってくれるでしょうね。よし、それじゃあ大聖堂でバーバラを誘うのは旅人に任せるとしよう。俺はもう一人面白い友人を連れてくる。Allons chercher Barbara. 風の導くままに。あなたが大聖堂に来るなんて、なんだか久しぶりだね。Je ne fais même pas le deuxième parce que je sais que ça va l'intéresser. Je suis venu vous demander quelque chose. 私よ。ちょうど手は空いてるけど、何かあったの？ Voilà, Barbara, du projet d'écrire, de composer, d'arranger une nouvelle chanson. なるほど。うん、わかった。聖歌は古い口伝いの曲ばかりで、新しい聖歌を作ろうと思う人ってそういないんだ。でも私たちが心を込めて真摯な気持ちで向かい合い、そして胸を打つような聖歌を作れれば、それが語り継がれて、いずれ未来の信者たちに祝福をもたらすことができるかもしれない。まさかあの詩人がこんなに素敵なことを思いつくなんてね。ぜひ私も参加させてちょうだい。Alors, c'était pour rejoindre les autres sur la place? もちろん。早速行こっか。ちょっと遅いんだけど。Oh, Jenna.ガイアって七星召喚をやるときによくあることないこと言って相手の動揺を誘う人で、かなり悪知恵が働くの。だからまずは確認させてちょうだい。何でも菓子に入れていいって本当？例えばムンドの酒造業の悪口を書いたり、あとそれを聖歌隊に歌ってもらえて通行人や観光客たちに届けてくれるって本当？Est-ce possible de dire tout ça? 別にいいんじゃないか。少なくとも俺は面白いと思うぜ。それじゃあ私は歌詞にこう書くにゃ。酔っ払いさんはみんなバルバトス様に厳しく罰せられるって。みっち。なかなかユニークな歌詞だね。どうやら私は一人で仕事をしながら適当に歌を口ずさむのが性に合ってるみたいでね。だからシスターグレイスにタイミングがずれてるから合わせるようにと言われた時、聖歌隊を辞めるつもりでいたんだ。でもそれがまさか本当に適当に歌ってもいいだなんて、これなら私も安心だ。それにバーバラさんと一緒に作曲できるなんてすごく光栄だよ。みんなありがとう。それじゃあまずこの歌のテーマを考えよっか。ええ、伝統にのっとるならテーマは慈愛と恩情に満ちたバルバトス様を称えるになるはずね。ウェンティ先生はおそらくそのテーマはもう語り尽くされていて目新しさがない、バルバトス様は気に入ってくれないと思っているだろ。さすがガンヤ、僕の考えをすぐに感じ取ってくれるなんて。みんなには身の回りの小さな幸せから考えてみることをおすすめするよ。じゃあ昨夜ママが作ってくれた魚の頭のスープを褒めるとかでもいいの？うん、もちろん。一家団らんの日々を歌で称えるのもいいと思うよ。じゃあ自由に歌わせてくれるモンドのことを称えよう。ほら、アイデアがどんどん湧いてきたでしょ。まずはそれをメモして、それからガイアに。あれ、ガイアは？
Que se passe-t-il avec Kaya? Il a décidé de leur laisser faire le taf. Ok. どうしたんだ？みんなとの話し合いに参加しないのか？Tu as envie de partir？もともとはお前を公演に誘うつもりだったんだが、それがまさか聖歌隊のリハーサルが難航しているなんてな。今はそのリハーサルも軌道に乗ったし、もう俺がいなくても大丈夫だろ？それに、もしあの場に残り続けてたら、一緒に歌わされることになりそうだ。さすがにそれは勘弁してくれ。俺の詩を作る能力なんてたかが知れてるんだから。Aidez les autres alors que tu as vacances, c'est bientôt ça。もし何もせず、一日中広場で景色を眺めるのを休みっていうなら、確かにこれは当てはまらないだろうな。けどそれじゃあ退屈じゃないか？そこらをほっつき歩いて面白そうなことを見つけたら首を突っ込む。その方がよっぽど楽しいと俺は思うぜ。それにだ。シスター・グレイスのために合唱リハーサルを手伝っていた間、俺が何も得られなかったとどうして断言できる？あれれ？授業をサボってる二人組みーって、シスターの手伝いを頼んできたのは君たちの方でしょ？今は歌詞を集めてる段階なんだけど、どうしてガイア君は逃げようとしてるのかな？前にウェンティ先生に教えてもらったことはまだ覚えているぜ。風神が何よりも気にするのは、民の捧げる歌がどれほど美しいかじゃない、歌い手が心から歌えるかどうかだってな。あれだけ多くの信者が集まってバルバトス様のために詩を書いて歌ってる。モンドをいつも見守ってくれている風神にみんなの気持ちはもう届いているはずだ。俺たちが神様に歌を捧げるのはこれでもう実現しただろ。それだけで俺は十分さ。なるほど。それがガイアがあの場から離れたい理由なんだね。鹿が続く中、まだ全てが終わらないうちに去るのがこの俺の美学でね。Alors, tu es juste gêné de devoir chanter. Otto, 見抜かれちまったか。まったく口がうまいんだから、危うく信じるところだったよ。鹿が続く中、まだ全てが終わらないうちに、共有できる友が一人減るのは、この僕の美学に反してるんだ。ガイアが詩を書きたくないのなら、代わりに僕が詩を一つプレゼントするよ。無情な川の流れ、それに沿って漂う私の航路を縛る縄はもうありはしない。流れに身を任せながら搬送し、冬の雪と秋の霜に染まりながらかけてゆく。波は雄大にその音を荒ぶらせ、私は海の詩の中で聴衆を求めることなく歌うのだ。瞳に宿る星は夢に浸り、青い地平線の上にこぼれ落ちる幾千の金の破片を見つめる。天球はただ果てなく広がっていた。君も自由を追い求める人なら、風神は祝福してくれる。どうしてその思いを捨ててみんなと一緒に歌わないんだい？縄を失った船は夜に迷わず、それどころか夜明けに向けて出航するか。素晴らしい情景だな。ふん、当たり前でしょ。信じるかどうかは君次第だけどね。でもモンドの風は迷い込んだ全ての船を港に誘ってくれるよ。やれやれ、こんなに惚れ惚れする詩をプレゼントされたんじゃ行かないのは失礼ってもんだな。さあ行こう。君たち二人は絶対に欠かせないんだから。À ton nom, Amare. Si tu es aussi à la recherche de liberté, alors avec tout le monde, tu dois chanter. Ah là là, j'espère en tout cas que cet épisode YouTube vous aura plu. N'hésitez pas à soutenir la chaîne d'abonnement, commentaire, le petit like, mais également la cloche de notification. Il y a au moins une vidéo par jour sur la chaîne.
pense que je n'ai pas besoin de me répéter à chaque fois YouTube. Je pense que vous avez compris. Je fais également les vidéos sur Twitch. N'hésitez pas à venir me regarder ou à regarder les replays, que ce soit sur Twitch ou sur la chaîne secondaire Poyo Novae Replay. Tous les liens sont aussi bien dans la description que dans le commentaire épinglé en règle générale, mais également sur la chaîne en elle-même. N'hésitez pas à soutenir la chaîne et surtout à prendre... Enfin, les chaînes. Et surtout à prendre soin de vous. À la prochaine. Bye.